リンリン、ハローパラレール、リンリンパラレールのリントです。はい、本日はこちらの以前から作っているですね、ワインセラー内のコケリウム兼山椒王のね、真空環境なんですけれども、こちらの方がね、アップデートされてほぼほぼ完成してきましたので、こちらご紹介していこうかなと思います。それでは本編入る前に、もしよろしければこちらのチャンネル登録、高評価、そして各種 SNS、X、Instagram、TikTok やってますので、よかったらフォローお願いいたします。では早速本編の方入っていきましょう。ということでね、ちょっと見ていきましょうか。はい、実際ねワインセラー開けて見ていきましょう。はい、現在こんな感じになっております。はい、でまあワインセラーにしてる理由なんですけれども、これもね以前お話はしてるんですけども、この動画で初めて見る方もいると思いますのでご紹介しておくと、温度をね一定に保てるように、こちらの方使用しております。夏場がね結構暑くなりやすくって、少しでもね温度を下げられるようにっていうのと、まあ北海道にね住んでるのもありまして、エアコンのね導入を特にしてないんですよ。まあ夏場エアコンがなくても過ごすことは可能なのでっていうところ。ただ動物ちゃんたちからするとね、おお落ちてきて大丈夫、はい、動物ちゃんたちからするとね暑くなりやすいなっていうところもあるので、山椒ちゃんたちはねこちらね冷やしておけるようにっていう形で、はい、この環境を作っている状況でございます。はい、でまああとは私のね趣味ですね、コケリウムを作りたかったとか、滝をこういう風にね作りたかったっていうね、まあいろんな要素が合わさってこのケージができている状況となっております。はい、でワインセラー自体にねもうここ、はい、アクリル板をつけて、こんな感じでね、で下が普通に水槽になるようになってます。でもうこの下の底面がね水槽になるので、その水を循環させて滝を作ったりっていう形にしております。ですごい極論な話なんですけれども、この滝はある必要ないです。はい、モーターが動くので、ピコロカっていうろ過装置が入ったりとか、あともう一個違うろ過装置が入ってるんですけれども、ろ過装置のモーターが動く関係上、このねちっちゃい庫内の中だと温度が上がっちゃうんですよ。でモーターから発せられるその熱でね中が熱くなっちゃうので、ずっとはつけてないんですよね。でこちらこんな感じでタイマー制御にしてます。1時間に15分だけ動くっていう形で、残りの45分は動かずに、水が止まるっていう状態になってます。で中にはね3つの、ろ過装置が入っていて、一番奥のここですね、はい、これと、もう一個がこの、人によってはどこでもいいこだわりなんですけども、壁をねこんな感じで伝るように、滝を入れていて、それが1個ちょっとこうパッと見ると、はい、こんな感じ、はい、ここからねろ過装置でつながってるようになってます。でもう1個はこっちね、はい、まあ、これはもう見てわかるようにあんな感じでね、あそこから滝が出てて、もう1個がよいしょ、ここ、はい、ここにねこころ過が1個入ってますっていう3つのろ過装置で、こう水の動きをねちょっと美しくなるように作っております。でここの水の動きをねこう流木を利用してこうポタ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 って垂れるような感じで作ってて、ここに結構こだわってます。でいい流木をね探してきて、流木ここ3つ組み合わさってます。1個の流木が滝のこれね、ここのところにあるやつで、これね本当はこう Y 字になってるんですよね。で Y 字になってるやつが1個こう入ってて、でここにね流れるようになってて、もう一つがこういう V の字になってるやつが1個入ってます。はい、でこれがもう1個、はい、滝がぶつかるようなところ、でこっちの流木があって、あ、もうここ5つだわ。もう1個この下にね大きい流木がドンって入ってます。でこんな感じでね組み合わせるとなってます。でこの流木自体はね山椒ちゃんたちが
れ家として使ってくれるしっていうのと、滝のねこう水の流れを作るのにもいい感じっていうところでございます。今一匹ここにいて、もう一匹ここにいるね。もう一匹がね見えないんだけどね、この辺に、この辺にいます。はい、っていう状況でございます。でこの水、滝がね止まるとこんな感じで一番下の水槽に全部水が溜まってくれる状態になってます。はい、でこの下のやつをね、次はろ過装置が動く、上にジャーって流れてくれて、下と上と行き来できるようになってます。ちょっともう一回タイマーつけてみようかな。はい、下のね水位がだんだん下がってってると思う。下がってるね。で下がってくると上が溜まってきて、で溜まった水がねこっちとこっちに流れるようになってます。で見えないんだけど、この人工のね苔がくっついてるこの土管の裏側にピコロカが2個あります。で1個がこうなってここに出るようになってます。さっきのこの避けたここのこれね、はい、こいつで、もう1個は壁をバーッと伝ってあの一番上に上から流れるようになっております。はい、ところですね。でまあもう一個のこだわりは、後ろがね滝のようになるので、ああいうなんて言うんだろう、こう垂れた草にしてこうポタポタポタっていう水の演出を作ってます。よく見ないとねこのポタポタっていうのは見れないんですけど、はい、でちなみに後ろのねあの白い網、あれ洗濯ネットなんですけど、あの洗濯ネットつけてる理由としては、あのワインセラーの後ろの冷気が出る部分があるんですけれども、そこにね隙間があるんですけれども、その隙間ね入ろうと思ったら山椒は入れるんですよ。なので入っちゃうと困るので、網をつけております。はい、で片方はファンがついてるので、ね、万が一指でも挟んでね、あの怪我してしまってもということで、あの網を入れております。で基本的にはこれもこうやってねめくれたようになんですけど、外せるようになってて、ここにねこんな感じで、はい、こんな感じでついてて、これをねこういう風にやると、はい、これがね取れるようになってます。今取っちゃうとめんどくさいんでまた戻しますけど、こんな感じでね取って、メンテナンスができるようになってます。物としてはねここについてる、これとかと一緒で、100均に売ってるあのコードとかを押さえるやつなんですけど、こんな感じで稼働するやつ、ここもねコードを押さえてるんですけど、でここはもうコードがずらっとこうなってるように、温度計と、ろ過装置用のと、この LED ライト用のコードがこうまとまって外に向けるようになってます。上がこの上のLED ライトと、もう一個がこれが、奥のあの滝を作ってるろ過装置のやつですね。で、ちょっとどうしてもこう線が入る関係上こうくっつきが悪くなっちゃうので、隙間少しだけね町を通ってここに、よいしょ、はい、ネオジム磁石が入ってます。でネオジム磁石をつけた関係上、隙間ができちゃうのはどうしても山椒ちゃんたちが脱走できちゃうんですよ。だから脱走できないようにこれをねカチャンってつけると、はい、この木の板がねうまく噛み合って、脱走経路をなくすという状態になってます。こうするとね中にあったあの部分っていうのが隠れるんで、すごい綺麗に見える状態ですね。でここもこの下に入り込もうとするので、入り込まないように、人工のね、草をつけてます。で取るとこんな感じですね、はい、こんな感じで、あとね蓋というかこう扉を開けるとちょっとだけ不格好ではあるんですけれども、それでもね
脱走されるよりはいいのでこんな感じで、設置しております。はい。で、まあ、上の水槽はね、もう白い砂利だけ入れてます。あれは白玉石だか、なんかそんな感じのやつで、100均に売ってたやつを 3,4 袋買ってあそこに入ってます。で、あの中に実は後ろのね、ろ過装置が入ってます。で、水槽のように見えるんですけど、あれはただのプラスチックのケースですね、100均で買った。はい。で、下にこう水が流れてきて、そうで、ここのね、水もこうポタポタ流れるように、この横のね、違うのにピントが合ってしまった。はい。ここのね、チューブ、これね、ここにチューブあるんだけど、そのチューブのところの中の水の通る道を狭くして、あんな感じでポタポタなるように、こだわってます。うん、このこだわりいるんかなってね、人によっては思いそうなんだけど、このポタポタ感が欲しいので、してます。で、下はあれ、ウィローモスが敷いてあります。最初ね、あそこキューバパールグラスかなにしてたんですけど、なんかそれよりはちょっとなんだろう、そのダークな感じにしたいなと思って、ダークな感じの、水がかかっても大丈夫そうな水草でビローモスを使ってみました。で、そのビローモスがこっち側のね、この上にも乗っかってる状態になってます。はい。で、あの滝の部分のね、上の部分を隠してるって感じで、その滝というか水のこうジャーッと出てくるところで、ここのね、ジャーッて出てくる水も結構勢いよくなるようにしてて、その後のね、この竹のオブジェクト、これ自分で作ったんですけど、この竹のオブジェクトの水のこの流れ、このここですね、これこのジャーッと水らしい動きって言ったらいいの、ちょっと後にするとピントがちょっとずれるんで、よいしょ。はい。これね、ここのこの水の感じを出すのに、あえてね、水がジャーって出るようにしております。はい。で、プラスね、そこの上の部分がね、隠れきれてなかったね、ウィローモスとこれ下植物系の植物を置いて、こう自然な感じにしてます。で、細葉沖縄ゴケだったかなをここに設置してて、で、その下にキューバパールグラスがあって、水槽の下に繋がるような感じになってます。こんな感じね。はい。で、半分はこんな感じで砂利にしてます。はい。ここもね、ウィローモスを設置してあげてもよかったんですけど、ちょっとね、こう見た時に手前が真緑すぎたんで、少し白いところを作ろうかなと思って、砂利にしました。なんかね、緑しすぎててね、サンショウちゃんがこっちに来た時にね、なんか視認がしにくかったんでね、私がね。はい。っていうので、ちょっと白くしてます。はい。こんな感じですね。で、まあ基本的にここに植物もね、少し生やして、これ名前忘れちゃったんだけど、この植物ね、はい、って感じで入れてます。私のこだわりはこの水の流れがね、こうパタパタパタっていうのが美しくなるようにとか、こっち側の水の流れが綺麗になるようにとか、あそこのね、その垂れてくるところを綺麗にしたりとか、奥のね、壁を伝るような感じにしたりっていう、まあ水の動きを美しくっていうのを何だろう、何て言ったらいいんだろうな、こう私の中のこだわりとして入れております。もうなくてもいいこだわりっちゃこだわりなんですけど、本当に私の自己満足の世界でございます。で、自己満足の世界でね、この子たちが暮らすので、熱くなりすぎないように、タイマー制御にしています。で、中はね、だいたい今開けてるんで、温度ちょっと上がっちゃってますけど、だいたい17度から16度の温度になるように、挑戦してます。はい。で、もうその中で暮らしてもらってるのでって感じですね。で、あとはうちの子たちはご飯食べるときは、外に出して、ご飯を食べてもらうようにしてます。水槽別にしてって感じですね。中ね、この辺汚くなっちゃうんで、基本は出してご飯食べてもらって、戻してっていう感じをしております。はい。そんな感じのね、こだわったワインセラーの中のコケリウムでございます。結構ね、いいですよ。真似る人がいるかどうかわかんないですけど、
あのこの真四角のねこう中に、コケリウムが入って、しかも安定してね温度も保てて中でもね生物が暮らしてて、そう生物が暮らすっていうのをね見越してこの全面がね真っこの透明な状態になるやつを探して買ってきたので、本当改造してねこんな感じになっておりますけれども、すごく私は満足しております。本当ねこういろんな生き物がいるこの空間に一個だけポツンとねああいうなんだろう自然豊かな環境があるっていうのもね少しこう不思議な空間として、まあ、うん、私のうちちょっと不思議かな、よく考えたらここのねガチャガチャのガチャガチャねなんですけど、下はガチャガチャ完全にぶち抜いてレオパのねケージにしてたりとかで、まあ押し入れをね改造してねあの大きなトカゲ飼ってる人とかも全然いると思うんですけども、基本的によく考えたら衣装ケースね全面穴開けてねあのプラ板入れてケージにしたりとか、これ衣装ケースの引き出し縦にして文鳥の飼育ケージにしてたりとかって感じだから、そう考えると不思議かもまあなんですけれども、こういうね、まあ、自己満足の世界ではございますが、やってみるのもいいとは思います。はい、ということでね本日はワインセラー内の、コケリウムのね、ご紹介をさせていただきました。もしよろしければねこちらの動画の、高評価そしてチャンネル登録もねしていただけると嬉しく思います。はい、ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。あとそうだ、各種 SNS ねやっておりますので、よかったら X、Instagram、TikTok、フォローお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。以上、リントでした。バイバーイ。最後までご視聴ありがとうございます。チャンネル登録、高評価、各種 SNS のフォローよろしくお願いいたします。チャンネル登録はこちらから、各種 SNS は概要欄から、その他おすすめ動画はこちらからよろしくお願いいたします。では、以上、リンドでした。バイバーイ。